スズメじゃない、鳥の餌が置いてあります。ダークアイドジョンコが数羽来てますね、ここに。まあ何羽、1羽ぐらいしか泊まれないから、お互いに喧嘩したりなんやかんやしたり、あやや1羽飛び込んできたら1羽逃げると、こういう感じでしょうかね。まあ普段だったらなかなかこんな近くでじっくり見られないから、こういうのはある程度ありですかね。この上の方にはリスがやってきた。でもさすがに私が撮ってるからちょっとなかなか近づけないみたいな。この鳥の餌を食べに行くんですよね、時々。